ング。皆さんこんにちは、マーチーゲーミングです。本日もご視聴ありがとうございます。今回はですね、なんとあの大人気ロールプレイゲームトワイライトデイケアの題名がおしっこパンツになってますということを情報でいただきました。ありがとうございます。おしっこパンツって何なのっていう話なんですけれども、その前に今回の動画の中でそのおしっこパンツという単語を何回言わなきゃいけないのかななんて、そんな心配が先に来ておりますけれども、とりあえず今回はおしっこパンツの真相に迫りたいと思います。というわけで行ってみましょう。はい、というわけでトワイライトデイケア調べましたが、あ、本当ですね、おしっこパンツ。もうこれは履きに行くしかないということで、ちょっと見てみましょうか。おしっこパンツを履くにはトドラーかな。え、てか何これ、インベリーとかあるじゃん。え、どういうこと、お腹の中にいるとかそういうこと。ニューボーン、新生児、トゥインズは双子で、トドラーは幼児ってことなんですが、ベビーとトドラーどっちなんだろう。とりあえずトドラーにしてみましょうか。え、ベイビーニーズポティって書いてあるよ。トイレ行きたがってるみたいな。で、右側にね、ピーヨーパンツって書いてあるんだよね。おもらししましょうみたいな。え、これもしや、これでもはやおしっこパンツが履ける。ちょっと押してみるね。ピーはおしっこという意味です。うんこはね、プープなんですね。ちょっとマーチーの英語講座がとんでもないことになってますけれども、じゃあやってみます。レッツピー。はっ顔ってる。あ、ねえ、困ってんじゃん、困ってる。え、待った待った、だがだが、なんか別におしっこパンツは履いてないんだけど。え、汚れてるこれ。なんかさ、このゲームっておむつがえぐいぐらい汚れるくない？誰か片付けてください。なんかさ、これ何これ。イヤイヤ期、マチコ2歳、イヤイヤ期ですねこれね。あ、やばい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 。この世の終わりみたいな顔してる。あれ、あれ、なんか乾いちゃった、おしっこ乾いちゃった。スマホあんじゃん今、テレポート、シネマとかあるじゃん。モールへ行きたいですか、レッツゴー。あ、なんか飲みたいって言ってるわ。やばいやばい、マチコ2歳脱走中ですね。え、ここ何、列車。え、急に。え、急にはあはあはあ、これなんなん、ファッションショー、いいね。ちょっとマチコ2歳ファッションショー行ってきますわ。ファッションショーできるの、奥行ってみるね。じゃあ、え、すごい、え、待って、これすごいじゃん、イエーイ。じゃあメイクするか、メイク工事していきたいと思います。やっぱ一番盛れるのはこの顔、ナイス。ちょっとあれ、ちょっとデイケア戻んないといけないな。じゃあファッションショーにちょっと出てから戻りたいと思いますけれども、ポージングいきます。まあ、ここ音ゲーくんの、ここでめちゃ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 ポーズしてるわ、音ゲーで。ああ、そう、こういう感じなの今。これこれこれ、インベリーってこれ何、お腹の中にいるってこと。あ、ノープレグナントプレイヤーズアウェイラボーって書いてあるわ。え、プレグナントのキャラがいるの。そう、ちょっとやってみるしかないな。じゃあ今ですね、自分のサブアカを呼んで妊婦さんにしてみたので、マーチーのアカウントでインベリーを選んでみたいと思います。 GO。 あー、どのプレグナントかっていうのは選べるらしい。じゃあマーチーのステアカ GO。 え、これお腹の中にいるってこと。え、ちょっと待って、こうお腹の中にいるの。ちなみにこれ顔出てないけど、パッパの顔なんですよねこれね。今ね、ステアカちょっと動かしてるんですけど、え、こんな風になるの、すげえな。え、じゃあお腹キックしてみますね。えい、あー、なんか反応してる。お腹の中で感情を表すってこと。ロー、なんかすごいハッピーになってる。クレイビングって書いてある。食欲出しちゃうみたいな、そういうボタンでしょうか。えい、じゃあハンバーガー、えい、あー、食べたがってる。これ顔出ないのがマジで残念。セックネスはあれかな、つわり的な。すげえカオスですね。ソングだと歌うのかな、えい。え、全然なんだか分かんなくなってる。あー、なんかこうやってさ、なんか飲めるってこと。え、食べれんのこれ。食べれる。
あ、食べたらなんか喜んでるみたいになってる。そういうことなんだ。なんかこう、泣か、どういうことこれ？なんか急に泣き出したんだけど。はい、というわけで今回はおしっこパンツという題名になっていたので、トワイライトデイケアを少しプレイしてみました。いかがだったでしょうか？なんかね、なんだろう、これ実際にやってみて、もうおしっこパンツなんて問題にならないぐらいゲーム内容がえらいことになってた。これすごいね。お腹の中の赤ちゃんになって、その母体のお母さんにさ、いろいろやらせるっていう、そのさ、アイディアがなかなかとっちらかってて好きですということで、よかったら皆さんやってみてください。面白いですこれ。ま、そんな感じですってことで、今日はこの辺りで失礼したいと思います。というわけで今日もご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。またねー。